You've never seen that perfect. You can find it fun. You find it fun. It's not a man with dog TV. My stuff we check a block. Still today I have decided to enjoy all my own life. What are you doing for blood? Would you like to have a chat? ママテル始まりました。今週もよろしくお願いします。お願いします。さあ、もう大型連休が終わって1週間経ちました、疲れも残ってるかもしれないし、どうですか子どもたちの様子は。そうですね、子どもたちもですけど大人もやっぱ終わったなっていう感じで、ね、さてどうですよね。子どももでも、ね、元気に学校行ってるのでいいのかなと思いますけど、ね。まあ、ただこの時期ね、美香ちゃんね、結構そのお休みがフックになって学校行きづらくなっちゃったっていう声とかね、よく聞いたりしますよね。ちょっとね、あまりね、長期でね休んでしまうとまたちょっと始まるのかっていうのはね、あるでしょうね。そうですね、まあそれもそうですし、まあこの長かったコロナ禍で学校に行きづらくなったっていう子どもたちが本当に全国増えたんですよね。で、この学校に行きづらい子どもたちのことをちょっと考えてみたいなと思っております。今日はいろいろ専門家の方にもねお話を聞いてきましたので、ご紹介していきたいと思います。医療法人ハートピア三好クリニック院長の三好良英さんなんですけれども、この方子どもの心専門医機構の専門医で指導医でもいらっしゃる。こういうもう本当に特化した専門の方が宮崎にいらっしゃるって知ってました？いや知らなかったですよ。心強いですよね。そうですね、本当に今子どもたちってその学校に行けなくなった後、いろんな選択肢があっていいんじゃないかなっていう声たくさんありますのでね、いろいろみんなで考えていきたいなと思いますけれども、まず最近の不登校の傾向について三好先生に聞いてきました。不登校といっても学校に行きたくない子どもも、学校に行きたくても行けない子どももいらっしゃいます。不登校の原因は以前から友人関係や勉強の不安などが挙げられています。ただ自分でもよくわからない、学校に行くことするとなぜか体調が悪くなる、子ども自身でもこの原因がわからないことは少なくありません。コロナ禍の不登校への影響もあったと考えます。コロナ禍の長期休校で子どもの睡眠習慣など生活リズムに変化が見られたことが報告されています。保護者や学校の先生の周りの大人に余裕がなくなって、普段通りに子どもにこう目を向けることができなかったこともあったと思います。もしかすると長期休校から学校に行かなくても良いんだという考えも子どもにできたのかもしれません。ただ子どもが学校に行くことがしんどい、これほどしんどいなら死んでしまう方が楽かもしれないと思うほど悩む場合には、学校に行かなくても良いという選択肢は大事なことだと考えます。ということで三好先生に最近の不登校の傾向についてちょっと聞いてみました。本当に学校に行くのがしんどいって言って、もう学校に行かなきゃいけない、でも行けないんだっていう人たちには、学校に行かなくてもいいんだよっていう選択肢があることを示すことが大切なんですねっていうふうに三好先生がおっしゃってるんですね。そのあたりってどうです？なんかこう親もきっと救われるところがあると思うんですよね。とにかく学校に行ってほしい、行かなきゃっていうところから、ちょっともうね違う選択肢がそこでふっと出てくるだけで、あ、よかったんだ、いいんだって思えるのは大きいと思います、ね。だって美香ちゃん、子供がしんどくてね、もうこんなにしんどいなら死んでしまった方がマシだなんていう声も子供たちが上げるくらいなら、もう学校に行かなくてもいい、それなりの選択肢があるよっていう方が親としてもね、まずだから親がその選択肢があるっていう知識をやっぱり持った方が子どもにも伝えやすいし、なんかそういう時代じゃないですか、選択肢がたくさんある時代だよっていうのがもっともっとこう広まっていってもいいんじゃないかなと思います。救われると思います。本当に広まってほしいし、そういうところが場所がどんどん増えてほしいですね。この不登校については行けなくなってしまった子どもはもちろん親御さんもとても心配なんですけれども、今さまざまな対応が取られているということで三好先生に教えてもらいました。不登校の子どもに対してさまざまな対応がなされています。学校ではこう心理の知識を備えたスクールカウンセラーが配置され、
通常の登校よりも負担を軽く抑えた学校内の教室も準備されています。学校に行くことが難しい子どもを対象に学校外の教育支援教室、適応指導教室も市町村の教育委員会が運営しています。また学校外の選択肢として民間のフリースクールも県内に複数あります。このフリースクールでの活動が学校の出席と認められるケースもございます。フリースクールを利用することから生活リズムが改善して、ここでの活動を通して充実感、達成感を味わって意欲や自信を取り戻して、また学校に行ってみたい、行ってみようと挑戦できる子どもも多くいらっしゃいます。はい、市町村にもですね、その教育委員会が主催をしていて、その学校になかなか行けない子どもたちのための教育支援施設であるとか適応指導教室っていうところ、いろんなところ設置されているので、本当に行政をしっかり頼ってというか話を聞くっていうこともすごい大事だろうなと思いますし、今やっぱり民間のフリースクール、これも全国でも増えてますけど、県内でも増えてるそうですけどもね、こういう選択肢ってどうですか皆さん。いや私すごくいいと思います、本当に。だって個性だって自分のやりたいこととかね、向き不向きとか本当にそれぞれだと思うので、そこの伸ばしたりとか、あなたはあなたでいいんだよっていうメッセージがその選択まさにだと思うんですよね。いや子どもたちの未来のためにも、そういうふうな活動がというか動きが広まればいいなって、本当心から思います。美香ちゃんやっぱりまず家を出ることで、なんかいろんな人と接しながら少しずつ生活リズムを取り戻す、これフリースクールの大きな役割かなと思います。うちの子も学校行けないときにそれこそ保健室から始めようってなるので、一歩を出すのがやっぱり恐怖になるんです、で友達と会えなくなると友達の見られる目がまた怖くなったり、だから本当にコミュニケーション力も低下する、そこがだんだん不安要素で、でもそういうフリースクールとか違うところから自分ができることから始めていけるっていうのは本当に子どもたちにとっても親にとっても救いの手だなって、もっと知っときたかったです。その時にこのフリースクールっていうところが自信を取り戻す場所として今すごく注目をされているということですので、またちょっと後でねこのフリースクールしっかりご紹介したいなと思いますけれども、三好先生からですね、今悩んでらっしゃる親御さん、そしてお子さんに対してですねメッセージもらってます。こちらです。お子さんも親御さんも孤立しないでほしいと思っています。自分だけで心配を抱え込まず誰かに相談をしてください。家族、お友達、学校の先生だけではなくて、教育委員会だったり私たち医療機関などで相談できる場所はございます。あなたが否定されずに助けを求められる場所もあること、あなたを助けたいと思っている大人もいること、そのことに気づいてもらえると嬉しいです。はい、やっぱり今本当に渦中で悩んでらっしゃる方たちにすごく心に染みたんじゃないかなと思いますけど、どうですかね。いやそうだと思います、先ほどの話に出たフリースクールもはじめ、そういったお悩み抱えてらっしゃる方々が出会える場所、寄り添え合える場所が宮崎にあるっていうことを教えてもらったので、本当にその大きな扉開いてもらいたいなって思いますね。確かにゴールは見えないんだけれども、こういう専門のね、プロの方、それからスクールカウンセラーの方、さまざまな方たちの助言ってある意味こう伴走してくれる感じなのかなと思うんですよ。ゴールを見つけてくれるんじゃなくって、一緒に走ってくれるんだろうな、時には歩こうよって言ってくれるんだろうなと思いますので、そういうところもしっかり頼っていきたいなと思いました。さあ CM の後は、具体的に今話題になりましたけれども、県内のフリースクールの状況をご紹介したいと思います。